とは、あ、開いてました。そう、来た来た。おお、ちょっと当たりそうな。おお、 CRD を勝ち取りました。まこさき、違う、庄司か。まあいいか。オッケーオッケー。とりあえず、おーっと、スイカか。あー、まあいいけど、はい。そうなんですよね。今欲しいのはチェリーなんですけどね。今日のレア役の引きなら、なんか引けちゃいそうな気がする。パーだよね。いや、通っててほしいけど、どっかで引っかかってろ。あ、ナビを出せ。お願い。怪しいです。と見せかけて、うわ、消えた。終わっちゃった。せっかくいろいろ引いたのに黄色。もったいなかったな。今のは勝てた、勝てたレースでした。299枚です。3連か。でもまあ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 、プラスはプラスなんですけど、欲しい。あ、ガソリンスタンドだ。やらせてください。 AT レベルがいいかもしれない。わー、ついに、ついに飲まれました。何やってんだ、せっかくプランってたのに。ショック。300ゲームちょうど今行くしかないもんね。でもせっかく AT レベルいいかもしれない感じなのに、天井行っちゃうのももったいないですね。怪しいです。デートか。あー、でもいいぜってなってるのは引いているからなのか。こう来てくれない。よし、休憩当たってました。ほい、ボーナスです。まあ、本当はチャンスゾーンからラッシュっていうのが一番そうかなと思ってたんですけど、まあ、ボーナスからも全然入れられないことないんで、322ゲームこのボーナスでラッシュ決めます。で、追加投資入れて総投資4000円になってます。はい、青です。いや、マジでここはラッシュ欲しいな。終わるか。勝ったりしない。ひー、残念。108枚、無線外か。はい、ちょっと気分を変えたいのでサイコロ打っても良いでしょうか。 GO! 乱暴に投げちゃった。6、まあちょっといろんな方向には動けるかと思うんで見てみます。6 1 2 3 4 5 6、シンオニムシャです。違います。ツインエンジェル入ってるパーティー、ちょっと触りたかったんですよ。これも寝台、こう言ってもね、ジャグラーに行くだけだしね。カマン番長、いや番長今からちょっと打つのはな、ちょっと厳しいですよね。ツインエンジェルにします。よし、
行ってみよう。35ゲームから打ちます。まあ、ちょっと100枚もないくらいの持ちコインはありますので、まあ、とりあえずレア役を引いてボーナス当選を目指せばいいのかな。チャンスゾーンもあるのか。プッシュチェリー成立。おう、狙え。おう、お、なるほどね。あー、これで特殊チェリーかですね。はい、特殊チェリー揃ったのでチャンスゾーンに突入です。からくり屋敷、囚われた姫を助け出せ。 OK。 ベル4回入賞で決着演出。なるほど、引かない方がいいのか。外れの連続とフルミ狙いナビ出現はレベルアップのチャンス。なるほど、多いんじゃない。ほい、これはここまで行って何なのでしょう。おー、逆押し。おー、お、止まるほどチャンス。レベルアップです。チッ、あー、ベルだ。ああ、レベルアップだ。でも王さん、あ、そっか、ベッドでもレベルアップしてくれるのね。やばい、あとベルナビは1です。緑になった。割といいところまで行けてるのかもしれないけど。お、いいよいいよ。赤字、はい、レベルアップ7。え、これ結構いいとこ、 赤ぐらいまでいきそうですけどね。最後のベル引いたら飲まれた。はい、追加投資です。ほいったー。じゃあ、はい、あ、マックスいった、やった、レインボー行きました。もうこれは確定ですね。次ゲームから決着演出。おお、黄色。安心の。はい。よし。作り出せて、おそらくエンジェルチャンスかな。AC に行きます。ですね、130ゲームです。とりあえず投資は、まあ、総投資5000円になりました。チャンスゾーン成功で入ってるんで30ゲームか100ゲームの継続ですね。100ゲームあると嬉しいけど。あ、普通にトップになったか。はい、か。あ、これです、私の好きな曲。30ゲームしかでもないな。あ、でも継続するかもしれないのか。で、AC エンジェル、エンジェルチャンス消化中に一応、お、お、やった、やった。びっくりしました。エンジェルチャンス消化中に一応デートタイム AT の、昇格抽選もあるんですけど、とりあえずくるみちゃん図柄揃ってるんで、これボーナスですね。はい、おそらく。びっくりです。ゲゲゲゲッと、うん、めっちゃディスクアップ。ほい、デートタイム入りました。え、ボーナスだよね。ボーナスもでしょ。難しいな。うん、そうですね。とりあえずボーナスを消化してその後デートタイムも入るということです。はい、で、ボーナス消化終了でデートタイムですね。 AT 入ります。
けなきゃいいかな。クリーチャーからやっぱり。はい。で、タイム中、消化中は好感度ゴール継続期待度アップを目指す。なるほど。これね、多分もうちょっとで上まで溜まりそうだけど。お、なるほど。どういうこと？星中ナビで回答を決定。あ、じゃあ左ファーストを引けばいいんだ。うい。お、好感度アップ。おなんか変わりました。白になった。おや、お、待って、全然。おお、うまい。上手じゃないかい。やった。青になりましたね。そうか、今青か。でもあールーレット始まっちゃった。お、キュンキュンチャレンジ、星3つなんで、まあ、悪くはないかな。これでジャッジですね。ここでジャッジ成功したら継続すると、サマイス上乗せ後に。はい、シャッターが閉まれば、継続。お、赤やった、よし。OKOK 継続です。はい、でここで3枚上乗せ。おお、60枚。でこれを消化してる間にまた好感度上げてってことですね。はいはい。お、頼む。あ、中。お、これはどうなるの。まあ、また別か。これはこれでおそらく。おお、しかもチャンス目。あ、今上がりましたね。なるほど。仲がいい。まあまあいいか、悪くない。それででも2個上がる、青にはなるから。いいですよ。あと1個。ちょっと待って。おっと、あ、来ちゃった。あ、やばい、終わるかもしれない。キュンキュンパズル。ライフがなくなるまでにパズルを完成。なるほどね。結構自力感ありますね。キキ、はい、ハズレを引くとライフが減る。リプレイがいいよ。うまい。あと20。いけんな。あ、レア役でも完成になってる。あー、やばい。危ない。リプレイ、よし。OK、やった。面白い。よかった。さあ、何気に続いております。50枚。お、チェリーちゃん、ナスだ。びっくりした。なんだろうな、さっきのチェリーで重複っていう可能性もあるかもしれない。
急に V いただきました。でおお、しっかりビッグ、はい、どんなセリフだ。はい、ビッグボーナス、ダンスボーナスです。久々にちょっとハマりそうです。はい、ボーナス終了。あ、告白タイム、あれ結構これむずいかな。ベルリプレイが、はい、次ね。おう、いや結構これ厳しいんじゃないか、大丈夫かな、レア役引けたらいいけど、いやこれは確実にベル。あー残念、告白できませんでした。はい、終了でございます。ちっちゃく出てるけど455枚、でも455枚も出た、やった、こんなめちゃ出てくれると思わなかったんで、すごいすごい。で終了、じゃ引き戻しゾーンが20ゲーム継続するみたいなんで、これぐらいは回しましょうかね。あ、飲まれてしまった、やめとけよかった、追加投資です。チャンス目、まあピックが当たってくれるのならそれでもいい。で3まで来まして、お、熱そうじゃないですか、これは当たりそうだな。このままリリカが目覚めなければ世界は、いいえ諦めて終わりません。よかったのかな、うん、多分。418、もうちょっとここのゲーム数は400ゲームぐらいだったと思います。まあでもまだあったし、1000円の追加投資で済んだからいいことにしましょう。これがビッグだったらね。おう、オッケーオッケー、ボーナスです。青銅色ですね、はい、エンジェルボーナスでした、はい、ビッグです。あ、青を集めて、うん、これね、私ゲーム数は乗せ抽選か、青か、タワーは結構で、最後に泡を開けていきます。
24ゲーム、まあ、こんなもんなのかな。はい、さあエンデルチャンスいきます。ここからね、やっぱデッドタイムに入れなきゃダメなんですよね。さっきはボーナスが当てれたんでめちゃめちゃ良かったんですけど、終わっちゃった。はい、135枚です。デッドタイム入れないとやっぱ厳しいな。いや、もっと引きたかったけどな、ツインエンジェルで。残りそうですね、多分30枚以内とかで引ければ、ビッグが引ければプラスになるかも。引かれ引かれ。今日はジャグラーに始まりジャグラーに終わるというね。はい、飲まれました。よいしょ。面白かったです。面白かったっすね。あれ、え、いや、飲まれたので飲まれましたので、はい、実践終了です。お疲れ様でした。半ば勝手に、実践終了しました飲まれちゃったんでね、致し方ないです。はい、今日は、まずジャグラー、マイジャグ4から始まり、クレア、もっともっとクレアからのイリシャルディからの、まだ戻ってツインエンジェルですね、パーティーで、最後にジャグラーと打ちまして全部飲まれましたということで、投資が総投資6000円です。回収ゼロ、マイナス300枚となります。いや、でもなんだか、なんだろう、負けたんですけど充実感あります、めっちゃ。っていうか一時はもうプラスになってたし、ツインエンジェルだと楽しかったですね。ちょっとこれからも打ちたいなっていう台があるんですけれども、まあしかし結果は結果なので、マイナス300枚となります。まあでも特別編ですから、これは別にね罰ゲームとかはないんですよね、はい、と思いますということで、今回も特別編でお送りしてきましたけれども、次回こそはねどうかな、新シーズン始まっているのでしょうか、あるのかないのか、どういう内容になっているのか分かりませんけれども、また次回皆様にお会いできること、祈っておりますので、皆様次回あればですね、ぜひ楽しみにしていただければと思いますということで、本日もお付き合いありがとうございました。お疲れ様です。